俺も持ってきてくれる。あの、小田原湖はいろんなものが取れるんですよね。うなぎも取れますし、エビも、貝類も取れますし、ワカサギも日本一、食べていい？はい、あ、どうぞ。すいません、申し訳ありません。どうぞお召し上がりください。さ、そう、冷める前にね。今日かき揚げで、あ、食べたことないね、白魚のかき揚げ。ああ、結構歯ごたえがありますしね。あ、歯ごたえ、わかりますか？その、うん、この白魚の歯ごたえが、まあ、そういう意味で丸々一匹が入ってるから熱を通してきて、ゆっくり待って、まあ、結構数的には2、3匹入ってる。一つのかき揚げに2、30匹、10匹すごい入ってる。これでも超贅沢じゃないですか。そうですよね。かき揚げ1個で1000円ぐらいするんじゃないですか。